ああ聞こえてる。三尾さん喋ってみて。はいはい聞こえてますかね。オッケーオッケー聞こえる。ありがとうございます。始まりました。沖縄アソビジネス、イエーイ。23回。いやすごい、素晴らしいですね。今日はまた敏腕プロデューサー豊平サッチーがいないんだよね。出張ですからね。そうそうそう、いいですよ。今日はすごいですよ。だってプロデューサーいないのにマジシャンのジンさんいて、うん、アーティストの僕がいて、そうゲストがなんと久しぶりのバー、久しぶりです、はい、久しぶりです敏腕これなんて言ったんです。いや僕バーテンダーでいい。バーテンダーでいいですか。いい、ね、え、でも店長兼バーテンダー、はい、トップバーテンダーが今回もいらしてくれたんで、はい、よろしくお願いします。お願いします。これは今日焦ったね。そうですね、ぶっちゃけ焦ったね。昼後に急に電話かかってきて、うん、ゲストもいないし、三尾さん出れますかみたいになったんで、で、あの5時ぐらいですかね。そうそう、もうギリギリじゃないですか。おい、最悪さ、うん、ローソンの女の子に電話してお前、ゲスト出ないみたいな。可愛かったですよ。いや、顔はね、なんじゃあ、ちょっと男の子でいいよ、じゃあ楽、その方が楽だし、一人で話するより、うん、まあまあそうですね。そうね、最低3名だと話が盛り上がって回せるんだけど、俺、三尾さんと2人でもなーってから、それはそれで、どうだったのかな何話しようと思ってさ。そう、だから止める人がいないと、フォローしてくれる人がいないと、時間もよろしくお願いしますね。はい、時間も気にしないといけないしさ、はい、さあ、今日は、豊平サッチーこと、豊平さんが、B1 プロデューサーがいないんですが、今日は大分の方に行ってるんだよね、出張で。そう、出稼ぎに行ってもらってますよ。なんか大分寒いらしいよ、聞いたら。まあもうそれはもう温泉が気持ちよくなるための寒さですから、うん、この1週間頑張ってもらって、うん、その後1日多分休暇取って温泉行くはずなんで、芸者呼ぶのかな、あるんですかね。
大分温泉宿だからありそうじゃない？あるかもしれない。あそこはだって伝統もあるし、うん、ただまあ来ても芸者取ったとは言わないでしょうけどね、新婚なんで。そうだね。俺今ラジオで放送やばかったな。そうそう、今だから僕もどこで止めようかなと思って奥さんも聞いてたらこれ芸者なんか呼ぶわけないですよ。そうだよね、仕事に行ってる、仕事に行ってもね、ずっと仕事してるんですから。なんか本人も寒くて、なんかお客さんも今日は客足が伸びなかったって言ったから、そんな本人もねわざわざ芸者の置き屋に寒いから行かないよね、あったまろうとして、うん、またまたそこであったまろうとか。いやいや、もうね、多分ね、それどころじゃないですよ。朝8時に入って、もう本当にデパートが終わる8時までいて、その後に、またチェックと会合終わって9時以降に終わるんで、それで飯食って多分ね、風呂入って寝たらまた次の朝なんで、うん、僕も何回かその沖縄物産展とかに呼ばれていって、かなりハードと。でも遊ぶ時間もないんですね。基本的には元気がないと。でもね、多分次の日のこと考えるとなかなか動けないよな、夜遊べないよな。特に糸井良くんの場合社長なんで、あ、要はもうね、ほら給料もらっていく人たちは、はい、要は昼間ちょっと余力を貯めておいてできるけど、社長になると多分昼間一生懸命接客したりとか、多分ね展示会も一生懸命して、はい、よく見えるようにとか、多分昨日初日で今日が2日目なんで、昨日初日は多分人がいっぱい来るんですよ。そうそう。で今日からちょっとゆっくりになるんで、昨日良かったって言ってた。その間に展示替えっていうか、もっとディスプレイをもっと良くしようとかっていうのを試行錯誤しながら、ね、いろいろやって写真で撮ったりとかいろいろしながらやるんで、はい、意外と精神的にはかなり厳しく、1週間の短期勝負なんで、うん、あ、1週間いるんですか。基本的に1週間で、実務っていうか、その実際やるのは6日間、6日だよね、はい、で、それで結果出さないと、渡航費もあるし、宿泊費もあるし、はいはい、これかなりのいつもギャンブルなんですよ。もうこれで大分が雨なんか降ったら、はい、ああなるほど、もう客足がギャンって落ちるから、はい、だって従業員も連れてってると思うからさ、そうそう、スタッフ一人連れてってるはずなんで、多分一人では全部は無理なんで、焼き物とかだと梱包しないといけないから、売れたら渡すとかじゃなくて、はい、梱包していちいち全部一個一個包んで渡しするから、その間接客できないんで、多分 2,3 人体制で行かないと、はい、ちょっと厳しいのかなっていうことで、今日の放送はサチお休みで、プロデューサーなしの放送開始ってこと、野獣話が話がいいで、今日でも本当良かった、ゲストがいて、いや危ない危ない、超焦った、本当にコンビニの姉ちゃんに電話する、あの破天荒な先輩みっちゃん先輩に電話するわ。そしたら あのおじさんさ、はい、風邪ひいて休んでるって、みっちゃんでも風邪ひくんだと思ってさ、僕もちょっとギリギリまで悩みました。でも風邪って言ったら今年年末案外寒かったよね。いや、一昨日まですごい沖縄寒くて、だから観光客に申し訳ない、まあ新年はすごい暖かかったんですよ、新年の三が日はすごい暑くて暖かかったのに、それ以降から、でもあれ全国的に寒波が来たんで、うん、でもまあそうよね、韓国で来た人は沖縄寒いじゃないと、ね、2日3日前ぐらいに沖縄でなんかあられかなんか、はい、あられが降った、ね、あ、なんかニュースになってましたね、うん、ちょっと僕見てないけど、そうそう、だから観光客びっくりした、沖縄ってこんな寒いの、向こうの地元そんな変わらないってこと、特に九州あたりから来たらあんま変わんないですね、うん、あの寒さだと。気温はね、本当沖縄の上なんですけど、やっぱり海風が冷たいから、濡れた湿った風が来るんで、うん、ちょっと寒く体感的には感じるのかな。観光客ってまたリゾートのホテル泊まるでしょ、はい、リゾートホテルって海のそばでしょ、はい、風が強くて寒いの、寒いよ、また違った寒さですからね、うん、とりあえず乾杯しない？あ、忘れた忘れた、はい、乾杯しましょう。じゃあ、まだね1月なんで、僕がシーサー乾杯って言ったらおめでがおーでよろしくお願いします。いいね、シーサー乾杯、おめでがおね、うん、僕がシーサー乾杯って言ったらおめでがおーで、はい、行きましょう、行きますよ皆さん、はい、シーサー乾杯、おめでがおー、おめでとうございます、おめでとうございます。まあちょっとね、新年第2回でちょっと落ち着いてきて、そう、まったり雰囲気ね、新年にあった面白かったこと、まあまあ年始から新年にあったちょっと遊びと、それを来年に向けて、今年に向けてか、うん、どうまたビジネスにつなげていくかを、ね、年末忙しかった仕事、まあ一応年末はそうですね、幅は忙しい、まあ、はい、カウントダウンとかで結構盛り上がりましたね。
カウントダウンか、長いこと言ってないな。まあ僕ももう毎年三尾さんなんかカウントダウンとかやる？絶対やんないですね。僕意外と時間軸は自由に来てるタイプなんで、うん、気にしないっていうね。大晦日何してんの？大晦日はね、三尾さんの大晦日ってなんか興味津々。逆僕意外と普通に、うん、制作で年越すことが多いですね。地味にじゃないですけど、うん、自分の制作で年越そうが好きです。多分僕ずっと剣道やってたんで、うん、剣道って、まあ、空手もそうなんですけど年越しその練習みたいなのがあるんですよ、うんうんうん、年またぎでやることが要は1年頑張ってきてこれをまた来年引き続きやるっていうのがあって、多分それの僕の中で意識 で、うん、自分の制作をちょっといいところ残しておいてます年末に。それを一気にそこからやって年始を迎える。この12時をまたいで？またいでまたいで。だからいや、もっと言うと12時を気づかないぐらいが本当は良くて、で気づいた時にあのボーっていう汽笛の音が鳴ったりとか鐘の音が鳴って、あもうここでまた気持ちを改めて今年もやるぞっていうような気合に変えてって、まあ、これでまあ、知り合いとかと会って飲み行ったりとか、まあ、初詣行ったりはしますけど、一人で結構もう地味にっていうか自分のも精神を高めるために、うん、一人で反省会して一人でこの新しい年に向かってぶつかっていく。まあ僕ら仕事ってね一人ですからね結局は。まあマジでもそうでしょうけど、まあ一人なんだけどね。僕なんか仕事納め終わるとやっぱりイベント呼ばれて、あのカウントダウンのイベント呼ばれるんだよ。あそうだ、だからショーマンだもん。で、2、3年前11時半、23時半に雲寺に到着して、はい、1軒目軽くテキーラ来年もよろしくなって一気して、はい、軽くテキーラ2軒目すぐ5分も経たずに2軒目行って、うん、またテキーラ飲まされて、うん、こういうのが 4、5 軒あったら、はい、カウントダウン終わっちゃうんだよ。もうだって今日時間軸がないじゃん飲みすぎて。でそういうのがあって今年はちょっとおとなしくしてようと思って、うん、仕事納めしておごそかに自宅の、あ、実家の、あの、な、自分のマンションで、はい、鳥と過ごしてた。あら、いいじゃないですか。お酒なしで。お酒なしで、幸せじゃないですか。なんか飼ってるペットの鳥、それってもうそれはマジシャン種のもの。いやいや、本当に飼ってペットペットこれがさ、なんか悲しいんだけど昨日いきなりポックリっちゃったのよ。じゃあ一緒に年越せでよかったじゃないですか。最後なんだけどさ、もう長いこと可愛が鳥なんだけど、何年ぐらい？4年かな。ひなの時から飼って、うん、懐いてて、うん、基本何でも食べるいい子なのよ。何でも食べるいい子。オカメインコなのに、はい、茶碗蒸しも食べるし、うん、宝海苔、味付け海苔、はいはい、なんか和食だね。そうそう食べるし、パスタも食べるしさ。さすがにペペロンチーノはまだ揚げたことないんだけど、ダメですよ、うん、唐辛子入ってるから。何でも食べるいい子だったんだけど昨日さ、うん、亡くなってて、どうしよう、ちょっと悲しい、本当は悲しいんで落ち込んでたんだよ。はい、本当はこの年でもちょっとね、飼ってる生き物が亡くなると、涙がポロポロ出てきてさ、泣いた。どうしよう。いいことですよ。次何買おうってさ。もうちょっと味わいましょうよ。いやでも大そんな年になって泣くほど大事なものとか好きなものがあるのってものすごい重要で、やっぱり生き物って愛情移ってしまうでしょ。うん、情が移りますね、うん、それがやっぱし人であろうが犬であろうが鳥であろうが、この過ごした時間って1年2年3年変わらないんだけど、そういうのがなくなるとはい、やっぱり悲しい。いやもう僕もそれ耐えられないから、うん、僕犬飼って痛い目あったから、痛い目っていう、まあ、幸せだったけど、うん、辛くて僕その犬のために焼き物で骨壺、その犬の形の骨壺、はい、で、うん、僕で飼ったんじゃなくて僕がやっぱ出張多かったりとか、はいはい、展覧会で外国行ったりとかあるんで、もう里親みたいに親同然の友達とかがいたんで、そこもものすごい悲しんでて、うん、そこにも同じように飾れる骨壺じゃないけど、うん、あ、はい、まあ、全部は入んないけど、一部入れて一部は埋めたりとか、僕は海藻をつって海に巻くやつをやって、ちょっとだけやっぱ全部なくすと悲しいんで、で一部はその犬そっくりのコーリンっていう犬の骨壺、尻尾3本のやつがあって、
ていうのは尻尾振ってるっていう、尻尾ビャーって振ってるようなイメージので、いつもケツ振ってたから喜んでたから、それをそのまま、骨壺にして、今でも家の神棚に置いて。いいね、やっぱりクリエイター。いやでもね、あの寂しさとか切なさを考えると、もう生き物を飼おうと思わなくて、もうそこからね、二次元に走り方が半端なかった。そう、案外いるのよ。で、こういう生き物の、あの、あれを経験すると、もう悲しく、あの時が悲しかったから、もうこの後ペット飼わないとかさ。でも飼えないっていうか、もうへこみ方が半端ないし、いいことないなって。もうアニメですよ。アニメなんか知らないし浮気もしないけど、アニメは年も取らないし不倫もしなかったら不祥事も起こさないから、まあいつまでも美しいから。まあ振り向きもしないよ。いや振り向きはしますよめっちゃ振り向かれるだけだから、もう最高で、うん、今日実は打ち合わせの時にさ、はい、今アニメの話しててちょっと、うん、もう俺 僕のあのメインの時段取りほとんど無視だから、話の中で全部飛んでいくんだけど、プロデューサーいないんだからいいですよ今日アニメの話ってちょっと思ったんだけど、あ、さっき打ち合わせでアイドルの話したのよ。はい、あーしましたね。アイドルってすごいよなって。はい、え、何ジンさん、このアイドルを持ち上げるためにこのファンがいるわけさ。あー、みこしを担ぐ人たちですね。このファンって結局は自己満足の世界なんだよねって。そうですよね。で、ほら、三尾さんにしろ僕にしろ、音楽にしても好きなジャンルが違ったりするでしょ。はい、僕は基本的にユーロビートとかそういう外国系の昔の音楽好きなんだけど、ヘビーメタルが全然聞かないのよ。おー、なるほどなるほど。ヘビーメタルあんな聞くもんじゃないし、はい、結構ハードな。ちなみに僕は大好きですけどクラシックはまあ眠くなるのよ。で、僕からするとそれを聞いて盛り上がってる人なんかが、おお、なんでこれで盛り上がれるんだろうって思うんだけど、これはこれでね、さっき打ち合わせで三尾さんが言ったんだけど、俺のせいにしてる、大丈夫いいこと言ったかしら。いいこと言った、はい、じゃあいいですよ。これはこれでこいつらの自己満足で成り立ってんだよ。でもある種一つの僕は宗教じゃないか。だよね。要は心の拠り所だし、自分を元気にするための何かで、はい、でその目の前で踊るアイドルなんて僕らからしたら巫女さんに近いっていうか、はい、だってアイドル応援してる人たちはもう彼女の処女性をとか純粋性を一生懸命性をひたすら応援する、汚れたハゲ散らかしたおじさんたちハゲてない人もいるけどでもまあね、でもそういう人たちがそういう純粋で一生懸命頑張ってる若いエネルギーを応援するっていうのってものすごい分かりやすくて宗教感あふれてるけど、まあ何せグッズがバカみたいに高いし種類もあるしやってる行為はもうほぼ意味がよく分からないって、要はそこにいない人に関しては。ただ僕とかもアニメ見てるから、僕らの場合もっとバーチャルだから、はい、あんまりあっちの文句言ってるとカウンターパンチが半端ないから何言ってんだ、意もしない、現実に意もしないって言うけど、そうそう、だからいるいないじゃないぞ。あれビジネスの世界にしても、あのほら AKB の総選挙ってあったでしょ。 ありましたね。あれすごいビジネスだよね。あれ秋元康が AKB のライブの時に、たまたままあファンがわーっていて、全然分かってない秋元っていう、もうオタクファンがファンのおじさんなのか、まあ、キチガイみたいな、ギャー、それ放送禁止よ変わった方、熱心な方違う、熱心なファンがいて、はいはい、秋元は全然分かってないと、本当はあの方が優秀なのになんであれをセンターにしないんだ、俺たちだったらもっといいセンターを選べるのにっていうのを秋元氏が聞いたらしいんです、たまたま。で、ここで秋元氏が優秀なのは、その次の年にじゃあファンに選ばせてやる、で始まったのが総選挙っていう、日本で選挙よりも盛り上がるっていうのは、本物の政治家の選挙より盛り上がってしまうあのイベントになってしまうっていう、なんでしょう、これが秋元氏の嘘なのか、戦略で真面目からあったのか、それを後付けでファンがそんなこと言ったから俺はやったんだって言ったのかよくわからないけど、でかかもしれないし、だけどそれで商売的にうまくっていうのが、ほら、だから CD 一人で1000枚買ってるんですよ。考えられない、どうすんのって。それは理解できないです、ね、山に捨てに行って捕まったのよ、不法投資で。あ、そうですか。ファンがそうね、
一時期問題だったこの CD AKB の CD 買いすぎてこれ置くとこないかって山に捨てに行ったらこれ見つかっちゃって捕まるっていうさ。だってファンはこの投票権だけが必要なんだもんね。そう、僕宗教でしょみたいな。別に宗教が悪いって言ってないからもともと俺審査作ってるから、はい、これ宗教をアンチにしたら俺もう審査作ってられないからあれなんだけど、いやでもなんかそういう心からそこに寄り所にしたりとか、うん、もう信じられない、そこに関与してない人たちからすると考えられない入り込み。分かんないですね、はい、だっていくら使ってんの。だって多分400万とか500万使ってんのよ、はい、CD 同じ CD よ全部同じよ。この要はあれ総選挙って1年に1回ある。1年に1回ですね。そのたんびに使うんでしょ。そうですよ、うん、すげえ車買えるぜって。その中の一人が総選挙で上がってきて、まあそんな中途半端なランクですよ、うん、でもそれでも総選挙でみんなが推してくれた女の子がその総選挙で言ったのが、うん、私結婚しますっつったのよ。えピーだよ、じじいだったよな最近ね。何年ぐらい。それってさもう本当にインサイダー取引じゃないけど、会社で言ったらこんなありえないじゃん。だって結婚するって分かってる人に CD 買わせるって、だってこの人もう辞めるわけだし、まずもうアイドルではないわけじゃんその時点で。もうアイドルファンからしたら結婚した時点でおばさんになるわけだから、人以下になるんだから。人以下かよ。人以下かよ。魔女ですわあんなもん。騙されたっつって。すごいあの戦略すごいなと思って、投票権入れて。下手したら投票権を今度1枚に1枚1つじゃなくて、そういう産業廃棄物的なものをなくそうと思ったらこの投票権だけ売りに出たりするんじゃね。多分1枚100万円の CD が出てもいいわけですよ。それは100万円分の投票権が入ってる CD にした方が実は地球的にその山に捨てられるよりは AKB のわけわからん CD が山にごっそり捨てられてエコなんだよね。エコとしたら、うん、だってこの材料もそんだけ消費しないし、資源も確保できるし、この AKB の総選挙すごいなと思って。いやでもやっぱそのぐらい好きになれるものがあるってでも幸せな気はしますけどね。でも信仰って言ったらこう信じる力、こうやって押し上げる力って言ったら、なんか打ち合わせで聞いたけど三尾さんところの C さんのお守りも聞くってよ。うちはもうだって代々シーサーだけやってるじゃないですか。で神社のお守りとかの相談も受けて、沖縄のそれこそ宇多木の土を使って作りましょうよとお守りはと。宇多木まで取りに行くの。宇多木に取りに行くんです。もちろんそれは、宮司さんと相談して分けてもらう約束をして、じゃあこの分量でじゃあこのぐらいのじゃあお守りを作りましょう。要は買ってきた土で作るよりは、あのね、はい、焼き物である土って普通は使いやすい土を買ってきて作るんですよ。で僕が思ったのはそれは食器作るためにはいいですよと、使いやすい土の方がいいでしょうと。ただお守りを作る時の機能っていうのは食器とは違って用途だからね。そうなんです、うん、みんなを信じてもらえるとか、ここにパワーが何か僕らの目に見えない、もうそれはもう宇宙的なきっとパワーなんですよ。付加価値だよね、他とは違う付加価値をつけて。パワースポットって僕からしたらどこにでもあるんじゃないかと思うけど、でも違くて、ちゃんとパワースポットの場所にしかないわけじゃないですか、うん、そこの素材を使うことが今回のお守りシーサーには意味があるから、それをやってそのじゃあ限定で作りましょうかって言って、その年たまたまそのお守りを作った年にその神社に巨人軍がお参り来てて、巨人軍全員よ、はい、もうその時原監督がいてと、もうそうそうたるメンツが全員来て、でその僕の作ったお守りを皆さん授与されて、それはもうあのねどうも後から聞いた話だと、そこに来た選手だけじゃなくて補欠もコーチ陣も全部だから、もう本当に何十何百っていう数がそこに入って、その年全年最下位だった巨人軍がそのまま優勝しちゃうんです。俺これこの話聞いてさ鳥肌立ったんですよ僕も。はい、だけどこれにはさらに続きがある。それを聞いた今度ヤクルトの名前出していいのかな、僕ちょっとうちによく審査会に来る野村コーチ、いや野村監督の息子さん、もともとはもちろん選手でやられて今はコーチの方やられてる方がいて、それを聞いてなるほどそうか三尾君と、そんなものを隠し玉で持ってたのかと、今年は我々にくれって。でその年ヤクルトにやったらヤクルトが優勝したの、巨人抑えて優勝したのその年。でその年巨人はじゃあ何の守りしてたかっつったら、俺じゃない人のなんか、いやそれって神社の、まあ、名前は言えないで、言えない、もちろん言わないし、調べたら4秒でわかるから要は大事なのってやっぱ俺がすごいんだなっていうのもあるんだけど、
違うんで、これね利権なんですよ。僕たまたまやった年って初めの年なんで、うん、僕ほとんど何の見返りもなく、うん、その、神社自体が僕の氏神っていう、氏子と氏神っていう関係っていうのが実は神社にあって、お宮参りっていうのは多分子供の時に多分どっかでしてるはずなんですよ、はいはい、生まれた時のお宮参りしたところは僕の氏神になって、はいはいはい、で僕は氏子となるわけですよ、はい、で僕をたまたまそこ神社が、だから戦後何年経って移転して、その1年目にその神社ができたんで、そこに僕行って、あ、まあ、名前出してもいいのか、別に沖野宮さんですよ。だから僕近所が沖野宮さんと波の上さんなんで、波の上さんはもともとそこにあって、沖野宮さんは移転したんですよ戦後に、ちょっと場所がなくなっちゃってっていうので、大山の方に、大山公園の方に移転してて、なんでじゃあ氏神からのちょっと相談があったんで、あ、もうそれは氏子としてはじゃあやりますよっていうので、ほとんどほとんどっていうか、まあ無収入どころか、ちょっと俺の方が持ち出しすげえなぐらいの感じでやったのが、そういう巨人軍の結果になって、でその次の年はヤクルトになって、でこれはじゃあ俺も、僕いつも言うのが、占い師が貧乏人だと僕は信用できないと、はい、そう毎回言ってんだよ、はい、ってことは僕は運気が上がる審査を作ってて、僕の運気が上がってなかったら僕の審査ってちょっと信用できないじゃん、はい、そのお守りに関しても僕はそうじゃないのかなと思って、じゃあ僕も普段お守りなんて持たないけど、じゃあ1年ぐらい持ってみようと、それで何か変わったら、僕のこの疑い深い芸術家なんで、結局何も自分しか信じてないんで、はい、自分は信じられるんですよ基本、多分目に見えるものしか信じてないはず、いやもう自分しか信じてないです自分とアニメしか信じてないアニメは信じるんだアニメはあれパーフェクトだねそれぐらい信じてないけど、でもまあね、そんな斜めから見てるだけでもしょうがないから、じゃあ自分を人体実験で一回やってみようとした年、僕そのお守り持った年にですよ、はい、その年急にだからいろいろな受賞の話が来て、で一応僕が取ったのが日本国の環境大臣賞を急に取ったんですよ、はい、すごいでしょ、日本国だよ、日本国、日本国です。でそれを横浜まで受賞式行って取って、さらにプラスアルファで、だから、青年版の国民栄誉賞って言われてる人間力賞っていうのも同時受賞してるんですよ、あ、全く違う、そう、全く別で形で受賞して、はい、これ聞くじゃないと、やっぱり沖縄の伝統とか歌きって一応ちゃんとパワーがなんだかのやっぱエネルギーあるんですよ、うん、僕がそれを欲したかどうか知らないですよ、うん、僕からするともっと違うものが欲しかったんだけど、でも一応なんかそういうエネルギーっていうのはそういう方に向いて何かとして聞くと、まあ、ね、スポーツ選手だったら優勝だったりとか、うん、はいはい、芸術家だと多分ね、神様もこいつが何欲してるか分かんないわけですよ、うん、僕としても具体的に何が欲しいって言われても困るぐらい、もっと上手くなりたいみたいな漠然としてるけど、神様としたら、いや分かりやすいのにしてと、当てた感がないから昨日より上手くなった感ってお前しか分かんないから、ちゃんと、いや、ちゃんと当ててやったよっていうのが分かる、評価が下ってますよみたいなね、ちゃんとみんなに分かりやすい評価でお前願い事をしなさいよみたいな、昨日より上手く、昨日より感性を豊かにみたいなことじゃダメだよ、感性が豊かかどうかは知らないじゃないそこでだからその受賞してて、で今でもそれはね、必要な時だけ持つようにして、普段は、うん、あのテーブルの横にかけておいて、要はだってまたほらいらんもん当たっても困るから、ほらほら、うん、基本って、基本お守りって1年に1回変える、はい、変えますっていうでしょ、うん、これずっと持ちっぱなし、これね、すごいこと僕聞いたの、うん、僕それもすごい不思議で、僕はもうほら疑い深いし芸術家なんで、うん、おかしいじゃないかと、いい商売じゃないかと、うん、毎年お守り買い替えるなんて、うん、おかしいじゃないかと、でもお守りっていうのは実は半分の力はあなた自身にあるらしいんですよ、お守りの力半分、本人が半分と、だからお守りの力は落ちてないと、ただ本人がそのお守りを持った時のその新鮮な心が大事らしいんですよ、それが持つのがギリ365日と、要は年が明けて次になった時点でどんどん堕落していくんです、そのお守りへの思いが、だから必ず干支が変わるのと同じように、お守りも変えましょうみたいな、そう、切り替えていかないと自分が新しく生まれ変わるっていうか、1年で生きて死んでもう一度新しく生まれ変わるぐらいの気持ちにならないといけないから、お守りは去年持ってたものは一旦捨てて新しくそれを同じものとしても買い替えるっていうのは、その失われた自分のその純粋なと思う、はつらつとしたその思いっていうか、初心に変えるその思いをもう一回呼び起こさせるために
買うっていう行為をすると。ただ基本的にお守りがすごいのが新たな気持ちになって、新鮮な気持ちになってスタートしようって感じ。だから普通お守りって実はそんなに値段しないんですよ、結構僕らからしたら手間かけて何かして、僕が作ったその歌機能守りで土から何かやっても2000円しないんです、消費税込みでも1500円かそこらだったんで、まあ僕もあれで儲けようとは思ってなくて、もうそれはお福分けっていう、みんなが幸せになることが自分の徳を積むことになるんで、それが僕の利益になるんで、だからその辺を聞いてると意外とちゃんとしてんなみたいな。なんかねやっぱり2000年3000年ぐらい神道っていう文化があってかなり構築されてて、そんな僕らみたいなねやんちゃな男の子がおかしいだろうって言ったところで、そんな簡単につけるような場所はなくて、きっちり聞けば聞くほどちゃんとやろうみたいな、頑張ろうみたいな気持ちにさせられるっていうのは、すげえ三尾さんからちゃんとした話聞いてる、僕もちょっとびっくりしました。僕もこれ聞いた話なんで、僕だから神道は基本的に沖縄とあと熊野神社で勉強させてもらって、熊野大社さんにも僕の実は審査があるんですよ、日本の最高峰ですよ、熊野古道っていう、もう神道でも一番すごいところ、そこにも僕志士があって、熊野神社が実は沖縄の、琉球八社って呼ばれてる八つの神社があって、もうそれはもう有名な、もう沖縄さんもちろんですし、波の上さんもそうですし、普天間さんとか皆さんそういうのがあって、そこはどこが元かっていうと熊野三山の熊野の方にあって、僕はそこに C さんもあるわけです。C さんって向こうで言うと狛犬ですよ、だからそこでいろいろもう気になることを質問するわけですよ。僕は疑い深いし、逆信心深いですから、何も信じてないっていうね、自分とアニメしか信じないから。でも聞くとなかなかちゃんとできてて、ああやっぱり伝統の力ってすごいんだなと。信仰の力、伝統の力、やっぱり思いの力もすごいだろうね。そうです、だから多分新しく買い替えるっていうのは自分の思いを新たにするっていうのがものすごい重要で、そのために多分新しく買い替えていった方がいいっていうのは、そういう意味合いがあるんでしょうね。財布もかな、よく財布も1年に1回買い替えた方がいいよって言う。多分それはね自分の思いなんで、それは財布なのか例えば別にジャケットなのか何でもいいですよ、帽子でもいいし、その人の何か自分のキーとしてるものを新たにして、もう一度去年反省して今年に向かってどうやっていくっていう意思を再スタートしようよみたいな感じだね。それの形を言葉にしたりとか形にしていくってことの方が重要と。すげえ真面目な話ですね。素敵でしょ。真面目な話したら俺おしこしたくなったんだけど、ちょっとバーの話してて、すごいんちゃうでしょ。みつおさんってお守り作ってさ、効果出してんだよ。そうですよね、ちょっとやってもらいますよ。そうだね、このバーにも置いてもいいな。そうですね、何か面白いないですかね。なんか周年祭、あ、そういえば今度周年祭あるんじゃない。はい、今週の20、21の土日で、はい、ちなみに何年なの。丸2年です、2周年ですね。2周年、はい、来週から3年目に突入します。2周年はきっちり終えて、はい、もうじゃあもう 3年目に入るってことだね。そう、はい、そうです。僕1周年の時何かやった。あれ1周年ではないですよね。なんかマジックイベントやってもらいましたよね。実は2周年でまたちょっとなんか企画してやろうよってあるんで、はい、そうです、ね、今週の土曜日、土曜日、日曜 日、バーコート、はい、よろしくお願いします。超雰囲気いいよね。ありがとうございます。最大何名入れる。マックス20名ですね。20名、はい、そうだよね、20名ってあの雰囲気っていいもんね。ごちゃごちゃしすぎなくてゆったりしてて、そうですね。逆にジンさんがちょっとカウンターに立ってカードマジックとか、なんかすぐ、そうそう、僕カウンターに入った方が本当はやりたい放題できるんで、はいはい、そうなんですよね。僕それとってもいいかなと思って。みつおさん、はい、来週周年祭なんだって、うん、あら、はい、周年祭なの。そうですね、うん、はい、なんかやろうか。来週は何日でしたっけ。あ、今週の土日、今週土日から、はい、土日に周年祭なんだって。な、え、1周年じゃないですか。2周年、2周年ですよね、はい、なんかイベントしたいですね。僕がだからちょっと都合をつけて、うん、今話したのが、僕はカウンターの中に入ってちょっとマジックしようか、
カウンターの中に入ると やりたい放題できるからさ、うんうん、あそうですね、逆にステージは今回設けられないと思うんですよ、パツパツなると思うんで、うん、いいなぁ。いやだジンさんは多分表に出れるんで表に出もらって、うん、じゃあ僕なんか開運カクテル、はいはいはい、2周年記念の開運カクテルをちょっと作戦会議しましょうか。いいねぇ。うちでおみくじとかも作ってるんですよ。お守りだけじゃなくて、はいはい、沖縄おみくじっていうのも僕らが作ってて、もちろんそれは神社で宮司さんが御霊入れもして、はい、でそれ手元にあるからそれを限定で何十個かちょっと分けさせてもらって、でそれをストローに入れておいて、はい、カップルでそれ取ってもいいし、はいはい、まあ、ストロー選んでもらってもいいですよ。逆に言うといっぱいストローにやっておいて、はい、そのおみくじつけておいて、うん、それでカクテル飲んで、飲んだ後にこうちょっと見てくださいとか、はい、飲みながら見てくださいっていうので、質問、質問、三田さん質問、はい、ショートグラスのお酒を注文した人はどうすればいいですか。いや基本的にはショートグラスのは短く切りますじゃんストローをで一応僕のリクエストとしては、はい、一応神道なんで、うん、生姜入れてもらっていいですか。生姜をちょっと入れてもらったら体にも良くて、はいはい、要はジンジャーですよ、うん、温まるしね、ジンジャー浸透なんで、ジンジャーカクテルをちょっと、うん、あ、今ちょっとダジャレジンジャーと泡盛で沖縄のジンジャー、沖縄ジンジャーカクテルをちょっと考えてもらって、はい、これうまかったら僕今年の年末、うん、沖野宮さんとか行って、はい、沖縄のだから優秀なソースジンジャーカクテルジンジャーカクテルを作ったんで、ぜひちょっとどうです、年越しでイベントで遊んでみませんか、一緒に振る舞わさせてもらえませんかとかっていうので、そうお前沖の宮行ってこんな、はい、ずっとこんなしてるかもしれないいやもうちょっとでっかいの振っといて置いといて、バケツみたいなの振っといて置いといて、これ後で絶対振れないし絶対混ざってないしっていいね、あ面白いですね。だってなんか賞取ったんだもんね、ちゃんと青森カクテルで。だからやっぱ僕そういう人がちゃんとやるのが大事だと思ってて、はい、だから僕がアイディアとして持ってても僕が振ってもしょうがなくて、うん、やっぱこれはちゃんとしたそのプロフェッショナル、はい、職人さんっていうか技術者がやることに意味があったら面白かったりするんで、そのじゃあ2周年祭でちょっと実験的におみくじがついてるのと、ちょっと泡盛の生姜が入ったカクテルを両方とも沖縄産で、本当に沖縄の生姜で振動カクテルだね。そうそうそう、ジンジャーとおみくじついてる、はい、あどうです、いいですね。これもうほらおしっこしてきたからもう俺もすごいアイデアがギュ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 ってじゃあ悪いもの出してきたんだってそうそうそう、もう二日酔いが続くからもう やたら今水飲んでておしっこが近いこれ出さないと毒素、はい、新年早々こう悪いもん入れたくないから抜いて抜いていかないといけないから、だから放送中にもかかわらずすぐトイレ行くんだ俺びっくりしたいやもう僕もうほんと申し訳ない、このラジオ中もよく行くでしょ行く行く、だいたいねもうほら週明けでこの月曜日にラジオ撮るからもう昨日も飲んでて、だいたい二日酔いなくすのに一番いいのはもう水いっぱい飲んで、はい、アルコール抜くのが一番いいんで、だいたいもうトイレ行きたいんですよ普通そう俺もう三尾さんとラジオ放送何回かしてるんだけどよく行くね、もう俺 3,4 回はラジオ行く、あトイレ行くの見てるもん あれよ。でもすごい可愛いモデルの女の子とかもう1日2リッターとか飲んでるんですね、水飲むってよね、すごい飲むらしいですね。僕もそんぐらい飲んでるんで、そんぐらいきっと可愛いんですよ本当は。どの口が言ってるんだどの口がでも同じぐらい飲んでると思うのよまあもう飲み方がちょっと違うんだけど、あそこはねほら美容のために僕が二日酔いをどうやって早く終わらせるかってあの可愛い子はちゃんと血液の中を回って綺麗にするんだけど、三尾さんは直通直接でもさすがにさ僕もいやもう白湯も好きなんだよ、うん、冷めたお湯を少しずつ飲むの好きなんだけど、さすがに違う、これお茶飲んだりとかするともうねタンニンで歯がやられるんだよ、コーヒーばっか飲んでると今やられちゃうし、で最近分かったのがもうそれこそジンジャーの粉粉あの生姜の粉売ってて粉末の粉、はいはい、それで要は生姜糖の糖がない晩、はいはいはい、生姜のお湯、あったかい生姜のお湯、はいはい、これがなかなかうまくて効いてるなっていうのがね、二日酔いの体に染みる感じで、はい、なかなかいいよこの生姜とお湯を飲めるようになるとよ、はい、もう年なんだよ違う、エリートよ今までいっぱい飲んだことやってきたの、それまでは酢を飲んでたの、酢をお酒じゃんあれ、お酢も飲めるの僕酸っぱいの好き、僕だってほら万年妊娠じゃないですか、要は芸術家なんでとにかく新しいものを生み出すことが仕事なんで、うんとにかく
酸っぱいものですけど、うん、もうレモンとかグレープフルーツとか、グレープフルーツが多分フルーツで一番好きなぐらい、うん、もうあれがたまらないと、だからもうそれからするとお酢なんて僕からするともう最高に、しかもお酒からできてんのこれってじゃあもうこれでいいじゃん、酔わないしバイクも乗れるんだったら、はいはい、これにしようと思って僕の家も仕事場も、アトリエも全部お酢のボトルが置いてあって、お酢 それをロックで飲む、マルコメスもっといいやつ、もっとリンゴ酢とかもっとおしゃれなおシャンティーな一応ね、マルコメスとかも嫌いではないけど、ね、こう口から出る匂いがすごいのあれ酢としては、酢としては最高違う、え最高、もう酸っぱいのは最高、濃度もね、だからもう何でしょう、餃子食べる時もお酢入れるんだ、一番美味しいのはお酢に胡椒たっぷり、これはねテレビでもやってたの実は、あ見たことある、俺の方が先だったんだけどテレビでもやってたの、実は醤油入れなくて、はいはい、実はもう酢だけに胡椒たっぷり、俺はあれ粗挽きが好きなんだけど、ちょっとあっさりするんでしょ、あっさりして、しかも肉汁の味がすごいです、肉と野菜のその、あのスープの味がちゃんとするんで、なかなかいけるんです、俺これ見たテレビで見たことあるんだけど、一生されてる、テレビ見たことあるんだけど俺酢がダメなんだよ、嘘でしょマジシャンって手首器用にしないといけないから、だからほんとだから柔らかくしていかないと、あえて酢の物を取るんだったら、もずく酢があるやん、あはいはい、もずキッズ、もずキッズ、はいはい、あれぐらい、もずキッズ甘いですよ、あれ砂糖いっぱい入ってるから甘いですねあれ赤ちゃんが食べるやつですよあんまり酸っぱいとまた食べれないし、ああそうなんだ、まあでもいますよね、うん、酸っぱいのちょっと苦手な方も、その割に俺あれ好きなんだよ、あの A1 ソースめちゃめちゃ酸っぱいじゃん、むせるんだけど、はいはい、うまい、うまい ねイギリスで唯一うまいのってあれかなと思ってる、あれイギリスにもあるの、実はイギリス製なんですよ、 A1 メーカーじゃないですか、 A1 は確かイギリスで製造してて、なんでか知らんけど、だから多分飯がまずいからソースがうまいんでしょうね、きっとソースでごまかすみたいな、なるほど怒られるわフォローしてこっか、一応イギリスで俺が一番好きな料理人がジェイミー・オリバーっていうさ、すっごい可愛い男の子だったんだけど、今ゴリゴリのマッチョになってしまってでもなんかね、美味しいもの食べ過ぎて明るいの、天然で明るくて、おしゃべり上手で、料理はだんだん上手になってきた気がする、で俺が好きなその人の料理の回で、道に生えてる草で料理しようっていう回があって、イギリス中のもうだから高速道路の横とか、はい、フェンスの横から草抜いてきて、これは食えそうだこれは食えそうだって、これで料理し始めるんだよ、昔沖縄のおじいおばあたもやってね、そうそうそう、フーチバーで、だからなんか、はい、そんなノリの料理人がイギリスにいて、で世界でイギリスの料理なんて美味しくない、特にヨーロッパでは厳しく言われてたんだけど、実はヨーロッパとかアメリカを席巻してる、いやスーパーで置いてるその誰々のレシピっていうので一番人気なのがこのジェイミー・オリバーっていう、まあ純粋な可愛い男の子、今はちょっとマッチョになってしまったけど、でも今でも可愛い、大型犬の子犬みたいなハスキー犬の子犬ってもうでかいじゃない、はい、立派じゃない、はい、でも子犬だからじゃれてくるじゃない、はい、あんな大人がいいんだ、まあいいですよ、僕五感 DVD あるけど持ってるけど、もう最高よ、多分ね、FM 那覇のここのディレクターとかもファンがいて、この話はもう盛り上がる、すごい盛り上がる、いやもうこんな料理人が出てくるとはみたいな、料理でもうピンってきたけど、ちなみにコウスケはあれでしょ、はい、ビーフシチューとかあれ、分かったね、はい、ビーフシチュー、そうですね、おかげさまで結構売り切れでしょ、とか、はい、自分でもいろいろ料理する、僕は基本的にはあんまりしないですけど、ビーフシチュー作るのにええー、ちょっとかあれだけ特別作るってこと、いや、あれ影武者がいるんですよ、あ、なるほど、はい、でもさ、料理とカクテルってそんなに違いは僕らからするとないような気がするけど、ですかね、僕どっちかっていうとレシピに忠実なのがカクテルで、料理の方がもっと曖昧なところが多いのかなと、うん、はい、ですかね、僕はもう子供の頃から料理はほとんどもうやろうと思わなかったんで、でも美味しいのは好き、あ、もちろん、はい、じゃあ食べ歩きとかもよくやる、あ、いや、しない、あ、でも最近はお酒やめて結構いろんなお店で、はい、そもうとっても楽しいですね、食べ歩きするようになったら料理好きになるよね、あ、そうすけど、でも僕ら男ってほら行きつけに行くとずっとそこばっか行く出すじゃないですか、うん、なんか女性だと多分いろいろどんどん都会引っかえ、はい、開拓する、もうほらケツも軽いしあいつら重いもないから
僕らはもうほら今三尾さん女性の敵を作りましたってっていうとこが魅力なんだけどねそういうとこが本当に僕はいいなってああいうのになれたらいいなって僕らやっぱこだわりが強すぎてねほらろくなことになんないから僕もああなりたいなって僕もちょっと軽いぐらいがね女の子になりたいなってなれないそうそうねえ三尾さんって料理するの僕しますしますするのしますだって僕するどころか山に土取りに行って、はい、それを土にして焼き物で食器まな板皿って作ってご飯を炊いて酢飯を作ってその次の日にクルーザーでみんなでマグロを釣りに行って釣るまでシャンパン開けないで我慢して釣ったマグロをさばいて俺さばいてそれで船の上で寿司を握って、そう夕べ炊いたその米とその酢飯で、はいはい、それで俺の作った器に乗っけて俺が買ってきた美味しい醤油で食ってシャンパンあげて飲むっていうぐらい船盛りですよ僕は。もうあれだね、ま、料理の名言で待ってる時間が調味料っていう言葉あるよね、はいはい、もうそうっす。だってもういつとも限らないだって1年以上変わってますからそれするだけその寿司食うためだけに俺最初あの三尾さんが土取ってって言うから、はい、料理に土入れるんかと思って一瞬最初で、ね、でも近いですよ結末聞くまでよすげーすごい。いやもうだからこれはもう料理というのかもよく分かんないけどこうなってきたら生き様みたいなもんでもめちゃめちゃうまいしこだわってんだね楽しいしやっぱ釣りも好きだし料理も好きだし陶芸も好きだったら全部ガチャってやって船も好きで海も好きだったら全部ガチャーンってやったらいいじゃないっつってで自分で勉強して、うん寿司屋行くのも、はい、寿司食うのもいいけどずっとそのね職人さんが作ってる様子を見て、うん、こうかこうか あ小手返しなんだなここはっつって握ってたのそれを見てそうです自分も練習をまた家に帰ってして特訓してもうだからいちいち包丁も買ってあの桶ですよ木桶、はいはい、木桶買ってきてみたいなもうめちゃめちゃでもこれそれだけのためにでしょもちろんうまい寿司を宇宙一うまい自分が満足できる寿司を満足できる状態で食うのはやっぱり大海原でだなっつって、これをみんな仲いい連中と食べたらきっといいだろうなっつってそうそうで、でもよかった楽しいし質問していいですか、はい、それ以降この大きな桶は使ったことありますかこれが使うんですよ地元で釣ってもやっぱり酢飯作るにはこれで作った方がやっぱうまいから意外と多分俺今度カナダにも持っていこうと思ってるだって次サーモンを釣ろうと思ってカナダで、ね、めっちゃ大きな荷物めっちゃ邪魔邪魔な荷物邪魔もう最悪です最悪だけどもう最悪背負ったら服になるんであれ背負ったら亀仙人だよそう荷物に入らない場合あれ背負うと服になるんですよ、うん、身につけるとサスペンダーの間入れるとあれ服になるんで全部だからあれは一応入れるんです金属入ってないし、はい、荷物としては重量オーバーとか積載オーバーでも背負ったら服って言えるから、はい、ファッションだからっつってまずはあのゲート通れるのかな通ると横にしていや縦では通らないけど横にして通るよ それぐらいは分かってますそうそうだから今の夢はもうだからねロッキー山脈でサーモン釣ってその場で熊と一緒にさばいてみたいな熊に新鮮な寿司を握ってあげるそうでも熊も美味しいらしいからね噂ではあなんか中国の京あ漢方とかでもあるんですよ ね熊の手とか手、ね、日本でも有名ですけど、はい、うまいらしいですからねあれ熊って熊の手しか食べれないのかないやいやもちろん全部食べるらしいんですけどでも本当はどっちかというと鹿の方がみたいですね鹿あどっちかというと鹿肉あるよねジビエですよね、うん、で今将来の夢としては早く猟銃の免許取って、うん、なんかそういうのもスケールが違ういやもう女性ね暇だしね人生まだまだ長いからちょっと楽しむには俺はまたどっかで鹿を養うのかなと思ったんだけどいやいやそれはもう猟銃に行ったかって自然の自然のでいや困ってる地域が日本でいっぱいあるらしいんで、うん、今やっぱ増えすぎちゃって今狼を放とうかっていうバカな政治家もいてそんなことしたら偉いことになるじゃないそれよりは俺らみたいな芸術家を放ちたまえとこれを世の中に放ちたまえってくれれば僕らがバンバン売ってバンバンそれもさらにこれに予算ついたら嬉しいねそう遊びビジネスとしていいじゃないしかもその銃も美しい俺が彫刻とかしてあげてかっこいいのにしてでみんなそれでちゃんとパーティーもして、はい、そうすれば別にほらしかもただし殺されて捨てられるんじゃなくて、うん、ちゃんと次の栄養になっていってとか、はいはい
で地元の人にも還元できるし、いいのかなと、ね、生命の糧にもなるしね、そう、新しい日本の観光にもなるんでね、日本ってまだジビエのイメージが少ないんで、ないないない、でもね、海の幸のイメージが強すぎるけど、日本って山がやっぱすごいんですよ、うん、海がそのすごい超えてるのは山があって、はい、山の栄養が川を伝って流れた、プランクトンで海がすごい肥沃なんで魚がうまいんで、だ海の多分動物もうまい、海じゃない、山の動物もうまいはずなんで、それをね、うん、今年とは言えないけど、まあ着々とゆっくり、釣りと違って猟銃だったらね、じじになってもできるんで、ちょっと将来的にはその辺をみんなで行こうよ。危ないな照準が合わなかった人が揺れで、二日酔いで行かないようにして、ちゃんと漁した後に一杯するっていう感じかな、今すごいな、楽しそうですね、見て、打ち合わせとは全然違うんですよ、1時間引っ張っちゃったね、三尾さんびっくりしてた、多分三尾さんが一番びっくりしてたと思う、打ち合わせこういう流れでちょっと話振ろうねってでも僕のスタイルって話振るでしょ、はい、これが広げようと思ったらバッと広げる毎回そうだから三尾さんがゲスト誰がいい、誰でもいいよって、誰でもいい何の話、何でもいいよって話広げるからってそうです、僕もどうしたらいいか最初も全然分かんなかったですからね、でも結局だから周年祭でしょ、あ、はい、周年祭に対しての釣り売り、新しいいい案が、そうそう、開運かけてるわ、ちょっと神社マジでちょっと、はい、今週打ち合わせみんなでしながら、はい、え、今週何曜日からでしたっけ、土曜日日曜日土日だったら今週半ばで一回打ち合わせして、僕の方でもちょっと準備して、はいはい、行くんで、うん、沖縄さんの生姜も何だったら僕が買ってきますので何でも行きつけのちゃんと八百屋あんだよ一番の中にいやだからそのぐらい食にはなんでこだわってるとは違うんですけど、はい、多分、うん、健康的で美味しいものがやっぱ大好きで、はい、そうなると沖縄産のうまいもん食いたいから、だから僕米も金まで買いに行くんですよ、すげえすごいですね、でそこで金のだから米と水も取ってきて、はい、で今最近、熟成させてるお酒も全部金の方のお酒使わせてもらったりとかすると、はい、飯と水と米が全部一体化して、で今ちょうど季節なんで金のタイも買ってきて、はい、これをちょっと煮つけて、これを当てにちょっと一杯行こうかなとか、もう最高じゃない、お芋を当てにお酒飲めると大人だね、いやもううまいです、だってポテトチップスと酒うまいじゃん、ビールうまいじゃないですかあれのエレガント版一番ポップなのがだからポテトチップとビールっていうのは最高にうまいと、でそれがエレガントになってくると、やっぱ沖縄のいいお酒、青森のちょっとしたクースと沖縄のタイも、今年取れた新鮮なタイもをじっくり煮込んで味染み込ませたやつをほっくりいくのがいい、そうね、なんかせっかく沖縄にいるから沖縄の商品で全部できたよね、沖縄めちゃめちゃ飯うまいですからね、ただいまいちね、これすぐチャンプルにしちゃったりとかなんかしちゃってもったいないから、これを上手にね和食の味付けにしてみたりとか、ちょっとフレンチとかイタリアンとかでちょっと遊ぶと、食材自体はだってわざわざそのために料理人さんが沖縄に越してきて今レストランやってるとこもいっぱいあるんで、で買い占められたりするんだよ、そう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 、びっくりしたのが一時期昔どこの居酒屋にもあった島らっきょう、あ、はいはい、今ないところ多い、ないですね、はい、高くなっちゃう、高騰しちゃって、あんなすぐにでもね畑行ったらおばちゃんが持ってく持ってくっていうぐらいの島らっきょうが今あんな値段で売ってるしさ、高級ですからね今あれは、すごいですけど、沖縄食材ね楽しみながら、本当は沖縄の食材、沖縄のお酒でほっこりゆっくり、そうだ、自分で作ったいい器とかで、でいい仲のいい友達とワイワイやりながら、次何して遊んでどうやって儲けるって話しながら、なんかこの遊びビジネスのメンバー、ゲスト参加したメンバーみんな集めて、ビーチパーティーとかやっても楽しそうじゃない、いいね、いいですね、ちゃんと炭で肉焼いて、そうそう、ゆっくりゆっくり、もう沖縄人すぐ鉄板使うからすぐ鉄板は焼きそば以外では禁止にして沖縄ビーチパーティーじゃん、炭やってんのにね、鉄板置いてねそこで肉焼き出すのよ、で炭の意味ないじゃないっていうね、だったらもうコンロでいいじゃないっていうね、何やってんだっていう、うわ炭の香り、肉汁が垂れて、それでまたね煙になって、それまた肉が吸って燻製っぽくなって、ね、あれがうまいのにすぐ鉄板を持つからこれ鉄板禁止ですっつって、鉄板はもう焼きそば最後に沖縄のそばで焼きそばするなら最後にしましょうかっつって、鉄板はあの炭火の半分
はい、もう半分のギリスペースにしましょう、はい、もう炭じゃなくていいと思ってだからあれだったら別にガスバーナーでいいんだあれもいいねだあのビーチパーティー計画してサッチに行ってあいいですね今年の夏ちょっとそれ企んで、ね、楽しいよねね今ほら仲のいいほらお店屋さんもいたりとかするから、うん、今度お肉屋さんとかも、うん、近くにガナハ精肉店さんもいるから、うん、ゲストで呼んでいいねスポンサーにしてお金いらないから肉をくれっつって俺紙コップ持っていく急にお酒もどっかね仲いいとこ一つ見つけてゲストお酒は僕がキャプテンで手配しますよあいいね、はい、俺紙で肉屋さんでしょ肉屋さんででシーサーでしょアグシーサーいるかみたいなあじゃあ おみくじ持ってこっかビーチパーティーでもちょっと開運ビーチパーティーにしてみんなでその夕日を見ながら拝もうかよろしくお願いしますっていうねいいねだあっという間に52分あちょっと先に1回あれやりましょうスポンサースポンサーの方サッチいないんでスポンサーグッズがないのよあじゃあ口だけでいいで大丈夫ですよ、うん、口頭でいきましょうかもちろん遊びにです、スポンサー紹介します、福井団沖縄ギマ社長に、協賛していただいてますあと赤丸そうありがとうねお店の美味しい赤丸そうあとシークワーサードレッシングも有名なんですけど赤丸そうさんよろしくお願いしますで今日風邪ひいてるってテクニカル沖縄おみっちゃんさん我らがみっちさん、うん、あの人飲みすぎるといつも風邪ひくんだよね裸で寝るからですよ、ね、それはもうね大体これ犬でも風邪ひきます多分あと今日の、まあ、本当は、今日いないメインパーソナリティの豊平幸の、アバンアバン東京ですいい商品ボンボン出てるよね頑張ってる多分今日も売れてるよ、うん、首里城にも出店してるって言ってるし、うんなんか勝ち上がる前に少し一つ二つ分けてもらっとかっていけないあと、安心あなたの思いを形にしますユニフォームの三沖縄ユニフォーム長山社長、先週あったんですよああそうですか、うん、あもう会いで、うん、仲良しだからみんなそう、ま、前月に3回ぐらい会うからね何やかんやしておじさんばっかりでこっちでおじさんばっかりでワイワイ飲んでるけどモアイでまたおじさんばっかりでワイワイ飲んでるいやもう今年でもこれからねおじさんの可愛いが受ける時代になってくるからね、うん、おじかわおじかわいやもうマジでおじさんの可愛さはもうやばいっすからね萌え要素が半端ないから今度売り出すさああっという間に何分だ54分さあ打ち合わせとは全然違う方向で放送が終了しましたが水尾さんどうでしたとりあえず僕今週一回ちょっと打ち合わせしましょうね、はい、開運の、ね、僕の方でもちょっと用意して、行くのとで、はい、ジンさんの方でもそのじゃあ中でできるマジック、はい、なんかちょっといきましょうかぜひぜひ、うん、僕はマジックの方を準備して、はい、あの周年祭でコートの周年祭のためにはいよろしくお願いします二肌も脱ぎたいと思いますんで今週土曜日ですよねはいそうです楽しみ、頑張ろうはいぜひぜひはいそろそろお時間ですじゃあ皆さんまた来週ですかそう来週は、サッチ帰ってくるサッチ帰ってくるサッチ帰ってきて来週は僕あれ来週お休みしようかななんで急にいや俺解禁症ちゃう俺え趣味でしょもうこれ本当に解禁症だと思うわけさじゃあまた来週来週いつものメンバーでお会いしましょうイエーイガー遊びにねー